本放送ヤングアフタヌーン、アッコのいい加減にせんかい。時刻は11時32分を回りました。日本放送の制作でお送りしています、アッコのいい加減にせんかい。それでは今週のスペシャル企画に参りましょう。塩沼良純、ダイヤジャリが生登場。悩み無用の人生相談スペシャル。それでは早速ご紹介しましょう。宮城県は福寿山次元寺のご住職で大阿闍梨の塩沼良純さんです。どうもこんにちは。こんにちは。ようこそいらっしゃいました。ありがとうございます。まあ本当にこんな私事ですが、元不良がやっている番組にようこそいらっしゃいました。一応塩沼さんがいらっしゃるということで、いつもは半袖 T シャツなんですけど、一応襟付きをスタッフ全員が何らかの形で襟をつけてきましたけれども、はい、こうちょっと最初にお伺いしますが、塩沼さんとお呼びすればいいんですか、それとも大阿闍梨、皆さんどうお呼びになってるんですか。私が嬉しいのは、はい、塩沼さんと言っていただいた方が嬉しいです。ああ、お名前を、はい、ああじゃあ塩沼さんに統一、はい、統一しましょう。そうですね、はい、は今日塩沼良純、大阿闍梨、塩沼さんはですね、はいはい、もうこれ黒い衣って、まあ、いわゆる お住職の格好ですね。お坊さんの衣ですね。制服みたいなものですか。そうです、はいはい、それでね、とっても失礼なんですけど、大阿闍梨とかでこう耳にするとなんとかすごいご年配の方を想像するんですけど、はい、若いんですよね塩沼さん。私より年下なんですよ。ずいぶん、はい、下ですよ、はい、1968年生まれですので、はい、48歳。今48歳です。ね、年はごまかしてないですよね。ちょっとってですか。ごめんなさい、ちょっとって何ですかね。僕思わず塩沼さん突っ込んでしまったんですけど、手で。いやいやいや、お若い。なんかもう本当に、まあ、70は最低過ぎてらっしゃる方を想像するんですけど、はい、だってそれぐらいすごい修行をなさってるんですけど、いや、なんかもうスタジオに入ってらっしゃるフットワークが、はい、なんかこう小走りで、はい、こう軽やかで、はい、で入ってくるなり、はい、アッコさんに、はい、アッコさんもう会ってるんですよすでに、なんていう、そうなんですよ、トークをされてね、びっくりしました。私アッコさんと塩沼さんが会ったのはどういう機会ですか。あるコンサートでですね、はい、実はうちの母が、はい、和田さんの大ファンで、もうありがとうございます。で一度和田さんの生の歌を聴きたいって母が言うもんで、はいはい、じゃあ行こうかって言って、東京のあるところのコンサートの時ですね、はい、まあブルーノートです、はい、今年もやります、はい、去年のブルーノートですか、はい、はい、でその時に、はいはい、アンコールの時にですね、はい、和田さんがこう出てこられて、その前奏の時にですね、はい、こう母がこう手を触った。申し訳ないです、全く覚えてないでしょうね。私歌の時だけ異常に緊張するんですよ、終わるまで。へえ、塩沼さんのお母様ってなんかちょっと私は今回は資料を読ませていただいて、もう本当に小さい頃から人の上目線で見ない で感謝の気持ち、ありがとうと、はいっていう言葉を忘れずにとかっておっしゃってたお母様ですよね。そうです、小さい頃のやっぱりしつけが大事だっていうことを考えている母で、はいはいはい、やっぱ礼儀とかね、はいはい、あとは本当にこう実るほど神戸を垂れる稲穂かなとか、うん、もうそういうことを、はい、いろんなことを教えてくれますね。多分その土台があるから今があるんだと思います。うわ、これただこれ確認ですが、はい、塩沼さんの生まれた家は、はい、言ってみればごく普通のサラリーマンのご家庭なんですよね。そうです、お寺ではなくて、お寺ではない、サラリーマンの家庭 で、ね、で中学2年の時に、はい、父と母が離婚して、はい、母とあと母の親と、そこですね、はい、おばあちゃんと3人暮らしで、ね、はい、いや、そのお母さんご苦労なさってんのに私の歌でなんか元気づけられた、勇気づけられたっていうことをなんかで聞いたんですよ、友達に、はい、ええー、
ほんまかいなっていうね、関西弁で言うと、さんが多分なんでやねん、嬉しい気持ちとなんでやねんと、うん、で今日お迎えする塩沼さんへの対応とかもう混在となって、そうなんです、態度を決めかねているという状態なんですよ。どうしていいか分からへんわっていうのが私の本心ですよ。あんま見たことないんですよ、なんかこう態度決めかねてるアッコさんって。いや、うちあれどうなんでしょうかね、私と塩沼さん、まあ年が二回り近く、二回りは違わないか、一回り、まあでもちょっとですね、やっぱり自分ももうお互いしましたけど、やっぱり両親っていうか父よりも母はやっぱりまあなんていうか勉強無学に等しかったですけれども、やっぱり人様の迷惑になったあかんとか、はい、で感謝せなあかんよとか、姉ちゃんって私も言って、姉ちゃん感謝せなあかんでとか、なんでもそんなに、まあ自分で言うのもなんですけど貧しくはなかったんですけど、家自体は、はい、でも常になんか礼儀は言われましたね。だから昔の人っていうのは、昔っていう言い方がいつから昔っていうのは変だけど、うん、まあ、昭和の人なんですかね。昭和の人、うちの母は大正ですけど、はい、明治、大正、昭和の初期はそうなっちゃうんですかね。そうです、多分その教えが多分残ってた家だと思いますね、うん、勉強はしなさいとは言えなかったですけども、うん、まあ、そう言われると本当勉強しないで、もう中学ぐらいまではもう成績非常に悪かったですね、はい、ただまあ高校からは良くなるんですけども、はい、それで学年で2番ぐらいの点数取ってきた時、はいはいはい、母ちゃんは点取り虫嫌いだって言うんだ、ね、うん、それは大事なものがあると、それは何だって言ったら、あの社会に出てからの勉強だと、だからそのしつけとか、うん、そういうのはもう厳しく言うよって言うんで、うん、いや、そういうことを経て今の、まあ、篠山さんがダイアジャリがいらっしゃるんですけど、基本的に確認そうですね。ダイアジャリとは、うん、聞きの皆さんに、はい、これ何と説明すればよろしいですか。うん、分かりやすく言っていいですか。はい、もちろんです。私が一番分かりませんから、まあ、私分かればみんなに分かります。はい、それは勉強して大学に行きますね。はい、で勉強して大学に行くんですけども、教えを施すことができる方を教授と言いますね。はい、大学の教授と、はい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 、我々も。大学というのは人生の大学、修行というものはお寺ってね、はいはいはい、そういうものですから、はいはい、それで修行して修行するとやはり皆さんに教えを施すことができますよというくらいですね、はいはい、ダイアジャリという、はい、そういう意味があります。はあ、すごく分かりやすい説明だと思うんですが、はいはい、ただ誰でもじゃ名乗れるかというとそんなことはなくてですね、うんうん、まあ、100に近い法行と呼ばれる修行を終えて、はい、さらに選ばれた者だけが行える、もう、はい、荒行ですよね、はい、千に近い法行の修行を収めたお坊様だけに与えられる称号が大阿闍梨、うん、この千に近い法行は平安時代から続く修行の中で、長い1300年の歴史の中でまだお二人しか達成したことがないという1300年の間にお二人のうちの一人が歩く距離が長くて危険ですので、4万キロって書いてありますが、これ4万8000、4万8000キロ正確に、4万8000、これ申し訳ないですけど、本当なんですか、この飲まない、はい、食わない、言葉悪いですけど、はい、寝ない、はい、で横にならない、はい、これ本当なんですか、9日間それでするっていう。そうですね、この千に近い法行というのは、はい、大きく分けて、はい、中にこう2つの修行が組み込まれてるんですね、はいはいはい、でまず1000回山を歩かないといけないという修行が実はあるんです、はいはい、でその後、まあ、それ9年かかるんですけども、はいはい、その10年目に今おっしゃった9日間飲まない、食べない、寝ない、横にならないというこの10年間のこの一つのセット、セットっていうか分かりやすく言うと、はいはい、まあ、その組み込まれてるんですね。組み込まれてる、まず初めの千日開放行という行は、はい、1日48キロの山道を歩きます、はい、で出発する時間なんですけども、はい、深夜ですよね、深夜、はい、0時30分ぐらい、はいはい、多分まだ和田さんが飲んでる頃、いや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 いもう1時間早く起きないといけないんです、うん、11時半、はい、それまではお休みになるんですか、やっぱり少しは、4時間半寝ます、4時間半、はい、はい、それで、滝に浴びて、滝を浴びてですね、はい、階段で500段登ってきたところで初めて着替えなんです、はいはい、山に行くその
衣装っていうか、ね、はいはい、それは鈴掛けって分かりますか、はい、行者の、はいはい、山伏の姿、はい、でそれで、12時半に、おにぎり2つと、はい、あと500ミリのお水と、はい、持ってですね、はい、提灯1つぶら下げて、はい、山道に入っていくんですよ、ね、はい、でまあ、本当平坦な道はわずか、400、500メーター続いて、はい、そこから一気にこう登って登って登って1719メートルの山に到着すると朝の8時30分、はあ、時間もその通り大体、はいはい、決めてますのでね、はいはい、でその標高1719メートルの山頂に大峰山寺というお寺があります、はい、でそこで、宿坊がありまして、はい、帰りのご飯を補給します、はいはい、でそしてその補給して帰ってくると夕方の3時半、はい、これでも16時間起床してからもう経ってるわけなんです、はいはいはい、で普通、ね、あの会社だと1日8時間労働ですよね、はい、うん、その倍ですよね、もうブラック企業よりかブラック修行っていうような感じですよね、はいはい、それだけじゃ終わりじゃなくて、はい、今度掃除洗濯次の日の用意、はい、全部自分でしないといけないんです、うん、でそれを終えると寝るのが7時、はい、そうすると8、9、10、11、4時間半でまた次の日という、はい、これを毎年5月の3日から、はい、9月の3日まで、はい、年間4ヶ月山開きのシーズンを行の修行と定めて、はい、行の期間と定めて修行します、はい、これは それをやることが修行なんですか。まず一つ の、まあ、繰り返し繰り返し、うん、同じことをこう修行するんですけれども、はい、山登って下るだけですよね、まあ、極端に言うと。そうです。でその中に例えばこう一冊の経本っていうか言葉が分かりませんが、はい、それをこう、まあ、暗記するとかそういうことではないんですか。まあ、歩いて、はい、まあ、姿勢を正し呼吸を整えて、はい、あ、こういう穏やかな心になるように、まあ、座禅ってありますので、はい、その座禅の歩くバージョンみたいなもんですね、はい、なるほど。であとその行って帰ってくるまでに116箇所の神社や祠があるんです、うん、一箇所一箇所で全部勤行お勤めをしないといけないです、お経を唱えて。あ、じゃあ、もう俗っぽい言い方ですけど、はい、ズルできないですね。まずまず中間地点そこ行けない、行かないと、あれあいつやらなかったなみたいなこともあるわけですよ。言葉悪いですけど心配しますのでね、はい、なんか怪我があったとか、うん、あ、足の骨折ったとか崖に落ちたっていう可能性もあるわけですから、はい、そういう鎖をよじ登っていかなければならない難所もありますし、うん、そうですね、あとは熊、はい、イノシシ、うん、あとはマムシですよね、はい、もうたくさんいますので、うん、命を落とす可能性は非常に高いです。なんか橋もかかっていて、それが橋と言えないようなただの丸太だったりとかして、丸太ですね、はい、雨が降るともうツルツル滑って、はい、そこからもう転落するっていう可能性も。それは修行僧の人だけがその丸太を通るんですか。はい、もうほとんどの人はその山は登りません、普段は。じゃあもう山自体がもう神の山。そうです、修行の山となってますか。はい、ただ厳しい掟が一つだけあります、はい、一回行に入ると、はい、途中でやめることができないんです。ギブアップできない。ちょっとこれこの生放送で今 もうじき11時45分になろうとしてますが、私も一応何も知らなくてもどなたか来てくださるって一応資料を読んだりするんですが、この時間に値するかどうかは別にして私の思ったことをそのまま言いますね、はい、資料の中にはこの行は失敗を許されないので失敗したら自決するしかないっていう担当を持って出かけられると書いてありました。短い担当を持つ、はいはい、そうなんですね。それって紐、はい、死で紐、死に出る紐、そう、腹を切るか首を吊るかどっちか。そうなの、私今ちょっとそうなのって腕をこう可愛く持ってるけどなんでなんですか。これはですね、はい、たった1日でもやっぱ大変なんですね、はいはい、行って帰ってくるということは、はい、で長期間になりますので、はい、多分皆さんがこう想像する以上に大変なんですよ、はい、自分なら3日できるとか想像できないですよ。まず想像ができないですよ。タンパク質もカルシウムも取らないんで、はい、1ヶ月もするとこう爪を触ってると爪が砕けてきます、はい、で3ヶ月目になると血尿ですね、血のおしっこが1週間ぐらい出ます、はい、でもう本当にフラフラの中でやるので、はい、一旦行に入るということは、はい、神仏に誓って千日間歩き続けますって自分でこう誓いを立てるので、はい、嘘をつくことになりますよね。それは神仏への誓いを破ることになるんですか、はいはい、それははなはだ失礼なので、もし万が一途中でダメな場合には腹を切りなさいっていう、そういう1300年の伝統の考え方なんですよね。今の我々 の今の時代はちょっと